お待たせしました。先ほどご一緒だった方、今の回からご一緒の方、よろしくお願いいたします。 EF インターナショナルパリバイヤーナミでございます。新年明けましておめでとうございます。よろしくお願いいたします。あ、ボサボサお願いいたします。今日はですね、皆様の足となり、あれ足となり、なんとかとなり、新年早々一緒にお買い物をしたいと思います。よろしくお願いいたします。それでですね、今日の流れなんですけれども、マランさんのお店がですね、3つのお部屋に分かれております。こんばんは、ゆみさん。3つに分かれておりまして、1つ目のお部屋、2つ目のお部屋、3つ目のお部屋という感じでご案内させていただきます。で、何かもう今日はね、旅の恥は書き捨てじゃないけれども、ちょっと待って待ってとか、もうちょっと教えてとかっていうのを、何でも何でもいいですので、コメント欄で何かあったらどんどん書いてください。で、どんどんお返事していきたいと思います。で、せっかくなのでね、今日はね、なんと先ほどもご案内したように為替がだいぶ下がってます。なので本当に嬉しいです。なんかこうご案内しててもやっぱ為替で、はいはい、どうぞ敦子さん、はい、皆さんこんばんは。為替でね、なんか申し訳ないなって思っちゃうことが多いんですけれども、今日は本当数週間前よりも明朗会計じゃないですけれども、為替が下がりましたので、お買い物しやすいと思います。で、本日の為替は143円で計算してください。で、ライブ中は店頭価格をご案内します。で、それで為替を計算して、で、お買い物手数料として 30% で、それに消費税がかかる形になりますので、よろしくお願いいたします。あ、先ほど消費税って言わなかったかもしれない。お買い物手数料 30% 消費税になります。で、送料なんですけれども、こちらですね、とってもお得な特別料金をもらってまして、それでご対応させていただきたいと思います。すべてですね、こんな感じになっております。で、本州、あと北海道、四国、九州、沖縄、他一部ということでこんな感じになってます。で、上の3段は封筒にて発送になりますので、例えばスカーフですとか、キッチンタオルですとか、ノート1冊ぐらいだったらこちら、あとマランさん人形とかもいけますね。割れ物以外のものはこちらになります。で、オーダーいただいて、それからどうにかしてでもお得な方法で発送できるように、私もいろいろ荷造りしながら皆様にご連絡させていただくと思うんですけれども、していきたいと思いますので、例えばこれを入れちゃったからお値段が、送料がガクって上がっちゃいますよとか、あともう一個ぐらい入れても同じ送料ですよとか、そんな感じで自分がお買い物してるつもりで、送料も今回はプライベートショッピングですので、一緒に考えていきたいと思いますので、いろいろ何回でもご連絡させていただいたりとかすることもあると思いますが、気長にお付き合いいただければと思います。で、ご案内しながらなるべく重さをお伝えしていきます。で、重さなんですけれども、例えばコップが、180g ですよって言いましたら、そこにだいたい梱包資材とか、私結構割れ物とかしつこいほどの梱包をしちゃうので、それにだいたい 1.3 から 1.5 ぐらいをかけた送料をイメージしていただければと思います。はい、それではね、大丈夫かな。で、流れなんですけれども、とにかくご案内してはいるのですが、皆様通常投稿のとこ見ていただけたでしょうか。とにかくメモと計算機を用意してください。で、なんか欲しいなっていうものがあったら、とにかくスクショを取ってください。で、オーダーはこちらのアカウントのダイレクトメッセージからオーダーをいただくんですけれども、その時に必ずオーダー内容はスクショ写真、アイテム、
詳細モデルですね。例えばクッションの、あの幸せのお家モデルのピンクが欲しいとかで、数量とあと店頭価格を入れてください。で、あの最終的な金額の方は私の方で計算しますので、とにかくあの間違いのないように、あのこの情報、スクショ写真、アイテム、詳細、モデル、色、数量、店頭価格を入れていただけると大変助かります。で、一応オーダーの締め切りは1月の7日としてますけれども、あのまあ、あの緩い感じで構いません。1月の8日になっても別に大丈夫です。で、オーダーをいただいて、その数日、そのオーダーをするまでに、あの送料とか一緒に考えますので、こんなもの悩んでますとかいうのでも全然構わないので、お気軽にご連絡いただければと思います。そんなね、私結構優柔なので、お買い物の時そんなパッパッパって決められないので、一緒に、考えていきたいと思います。考える。で、お支払いは、でオーダー数日以内に送料が確定して、お品物と送料が確定したものを弊社オンラインショップの個別お支払いリンクでお支払いいただくという形になりますので、お客様はカードを海外でお支払いするという使うということはありません。で、お支払いいただいてから梱包しまして、だいたい発送から1週間から 1.5 週間で皆様の お家に到着しております。はい、という感じで、送料がご不安な方は、あの一緒に考えていきたいと思います。一緒に、あの何でもご連絡いただければと思います。あ、ゴールドコインさん、いつもありがとうございます。はい、それではお店に入っていきたいと思います。で、こちらが一つ目のお部屋になります。で、こちらでのおすすめは何と言ってもこのグラスになります。で、このグラスがね、かわいいの。もう一個一個増やしていく。ああ、よかった、オランジェリーさん。で、あとは皆様、何かあの特に見たいというものがあればおっしゃっていただければと思います。今ここのお部屋がちょっと混んでるので、今回は特別にこの2つ目のお部屋から行きたいと思います。で、こちらは、スカーフ、この小皿、それから全て、あのマランさんのお店はショップにしかない、サイトで売ってないショップにしかないものがたくさんあるんですよ。で、それがここに今お見せしている手作りの 3D フレームになります。で、こちらのお部屋が、あとはクッションですね。クッションは、通常はこのクッション付きなんですけれども、特別にクッションなしでお送りさせていただきます。なのでお値段もお安くなります。とにかく今回為替が下がったのと、あと、微妙なんですけれども、送料もちょっとお安くなりました。為替と、あとは、特別、さらに特別料金いただいたので、スカーフの柄と小さい方の大きさを広げた感じを見たいです。はい、 OK です。フレームみたいです。はい、ではフレームいきましょう。こちらなんですけれども、あの大きいサイズ、こちらの小さいサイズが95ユーロ、でこちらのそれ以外の大きいサイズ、長方形、ハート、オクトゴナル、これも全部同じなんですけれども、235ユーロになります。で、全て、ナンバリングがされています。で、ちなみに小さいのをもうすでに 2,3 回送ったことがありますけれども、かなり頑丈に梱包させていただきましたが、割れたりとかありませんでした。で、こちらが 8.5 センチ横がね、で、こちらが11センチで、厚みじゃなくて、なんて言うんだっけ、深さ、厚さが4センチになります。ちょっと見えるかな。じゃあまず小さい方から。で、あとね、こちらが心臓ですね。で、大きいのが
235。これかわいいの、このバラ全部手作り。これはなんか1個あるだけでお部屋がなんかすごい一気におしゃれ感が増しそうですよね。はい、小さい方のエッフェルありますよ。小さい方のエッフェルはこちらのお部屋にあって、あれさっきあったな、あこれこれこれ今ね1個で、しかもね、あの悩んでる時点で連絡ください。なぜかというと、ちゃんと一個一個写真写したいのと、あの全てねマランさんのサイン入りなんです。でこちらが74個目ということになります。ちょっと怖いからここに置いて、はい、これもねちょっとよく見て、かわいいんですよ。でジャンププーホドホメプビラオエムシで、こちらが235で出来たてほやほや。もうこれはね、これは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 絶対おすすめしたいんですが、こちらいい？よく見て。あ、ありがとうキャトリーナ、私のお友達です、店長さんです、キャトリーナさんです。はい、でこちらがなんと1個目、世界で初めてつくまらんさんが作ったフレームになります。だからこれを逃すともう手に入らない、リュクセンブルグの公園になります。こちら235ユーロになります。はい、でこちらが大きいサイズになりますが、わかるかな、あすごい、本当の愛だって、真実の愛だって。どうする、そんなこと書かれちゃったらね。はい、これはね、年の始まり、愛なんていかがですか。なんか新年だからと思うとね、なんか新年にいい柄をゆっくり選びたいですよね。なんかこれもなんか2023年豪華な愛に恵まれるってごめんなさい、恵まれるっていうか、なんていうの、はいですね。でこちらが、こちらがですね、なんか私がなんかこちらが人がいないと思った、こちらが、小皿になります。でこちらはよく見るとこの丸くって、あの波打ってる、さっきの方に教えてた、工業っぽくないんですよ。多分これ手作りで作ってる、陶器ですね。磁器です。あ、磁器です。でこちらが38ユーロで、同じ感じなんですけど、こちらがねちょっと小さくてこうカクカクしてる、こちらが33ユーロになります。で直径が、直径10センチの、こちらが直径が9センチになります。で高さがこれが3、4センチの、こちらが 2.6 ぐらいかな。はい、でこれがたくさん種類がありますのでちょっと見ていきますね。でこれが、私が丸って言ったらこれがこっちのタイプ、角って言ったらこっちのタイプになりますので、とにかくなんか、あどうしようってものがあれば、とにかくスクショを撮っといてください。はい、丸、角、丸、角、丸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 、そしてこれが太陽、丸、丸、これが新商品で、角、これが角、これがいい、なんかこれ幸せと金運に恵まれそう。丸、丸、角、角、風車、角、レモン、角、角、これバラ、これバラ、角、これねリンゴなのよね多分。丸、地球儀、丸、メトロ、丸、角、角、丸、丸、角、丸、角、
丸書く丸、これが新発売のマランさんのおすすめ幸せの家です。なんか幸せの家だから、なんて言うんだろう、家族安全だっけ、そういったお守りになりそう。家族安全、家計安全、なんかありますよね、お守りの。書く丸、これも新発売かな、だったかな。丸書く丸書く丸書く、あ、家内安全、そう家内安全、そうそうそう、優しい、みんな、そうです、家内安全、そう家内安全のお守りにもなる小物入れ、メゾン・デュ・ボヌール、幸せのマランさんのノルマンディのお家。はい、ありがとう皆さん、書く丸丸になります。で、そしてここはクッションをご案内したいと思います。まずクッションはね、よく見ると裏がピンクと緑があります。はい、で大体がピンクと緑あるんですけれども、ものによってなくなってきてるのが結構多いので、あの必ずオーダーの時には書いてください。で通常は110なんですが、クッションなしで95ユーロでお分けいただけるそうです。はい、こちらが成功の秘訣。でこれが、マラさんの大好きなものがたくさん雑貨が詰まってるので、あのうちのインスタライブ見てくださってる方とかにはぴったりなんじゃないかなと思うんですけれども、こちらになります。で緑、うん、でこちらがモンマルトル、マラさんのアトリエのあるモンマルトルになります。でパリといえばやはりマレですよね。でマレのモチーフになっております。でパリといえばあとは猫ちゃんです。おっぱのセボン。であとは、ジャル、ここのすぐ近くに、ごめんなさい、リュクセンブルグ公園になります。もうさっきね、これがね、とにかく今度リュクセンブルグ行ったら行ってみて、水池に浮かんでるから。はい、ありがとうございます。そしてこれも人気の王様。はい、でこちらがリュクセンブルグの椅子になります。公園の椅子ですね。で今からお見せするのが今の人気ピンクのエッフェル塔で、裏はピンクで、あとは家内安全の、はい、こちら幸せの家の緑、そしてエッフェル塔の緑になります。はい、大丈夫かな。はい、こちらが2つ目のお部屋。あ、なんかさっきスカーフありましたよね。スカーフの柄と小さい方の大きさ OK。Tu sais la combe ça, la dimension de écharpe grand? C'est 90 par 90. 90? Ouais, OK. で、こちらが90センチ。で、全シルクです。で、175。C'était 175. Yes. 175 euros. Et petit c'est?95ユーロで45センチ四方になります。はい、セビアン。あの、そしたら今回スカーフね、結構注目してる方が結構いらっしゃるのでお見せしていきたいと思います。でしかもスカーフなんですけれども、あのフランスでシルクといえばリヨンなんですよ。でリヨンの工場で作られております。はい、あ、これかわいい、なんか毎日が楽しくなりそう。でこちら、あ、これもいい、エッフェル塔緑バージョンですね。マリー、
でピンクバージョンですね。で全てがすっごい綺麗なオフホワイトなの。だからねお顔のね顔色がすっごい映えると思いますね、こういう色。はい。であとはこちらが、ちっちゃいサイズですね、45で。例えば今彼女たちは首に巻いてます。でこちらはね後でご説明しますけれども、キッチンタオルになります。はい、2つ目のお部屋はこんな感じになりまして、先ほどたくさんいらしたので1つ目のお部屋に